こんにちは、心理カウンセラーの高村です。うつ病とうつ状態の違いについて質問されることがあります。これは明確にこれはうつ病でこれはうつ状態ですっていうふうに判断する、そういった基準があるっていうわけではないんですね。かなりこれは似通っていると思います。強いて言えばうつ病っていうのはこれは診断名になりますから、医師がうつ病っていうふうに診断すればそれはうつ病っていうふうに呼んでもいいですし、そうじゃない場合にはうつ状態っていう方が無難だと思います。どちらにしてもこれは落ち込みっていうのが著しいとかそういう状態なんですよね。もちろんうつ病と診断されるからにはこれは診断基準っていうのがありまして、アメリカの精神医学マニュアルの DSM-5 っていうのがあるんですけども、こちらに記載されている基準というものを満たしたときに、そしてそれを医師がそれに該当するというふうに判断したときに、うつ病というふうに名前がつくというふうに思っていただくといいと思います。うつ病と診断されなくても、うつ状態で生活に支障をきたすということはありますし、これが長期になればなるほど、うつ病と診断される可能性が高いというふうに思いますね。で、原因も様々です。先天的になるという場合もあるでしょうし、外的なストレスというものでなってしまったり、あるいは別の疾患、交通事故、怪我といったものをきっかけにうつ状態、場合によってはうつ病というふうに診断されることがありますね。大切なのはその人がどういう対応すれば回復していくかというところになりますね。もし薬が不可欠ということであれば薬は薬ということになるでしょうし、この物事の考え方ということがうつ状態もしくはうつ病ということにかなり影響しているのであれば、そういったところを改善していく、外的なストレスが多すぎるのであればそこを調整していくというふうに、総合的にどういうふうにすればその人が楽になっていくかということを考えていくということが大事だというふうに思います。以上、ご参考になれば幸いです。最後までご覧いただきありがとうございました。この動画の下にメンタル不調を予防する感情チェック&アドバイスという無料サービスのリンクが貼ってあります。よろしければご利用になってみてください。